価格のレベル帯ってこんなことも関係するんですかね。はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは、コロムシでございます。当チャンネルはポケカ高騰に関わる配信をしております。ご興味のある方はチャンネル登録、グッドボタンをよろしくお願いいたしますね。さて、今月26日に発売されます変幻の仮面ですね、抽選が始まってるよとかね、そんな告知とか、リリーが収録されているのではみたいなね、予想などいろいろな情報が出始めているようですね。リリーの可能性はちょっと薄いかもしれませんが、このようなそれぞれの考察みたいなのが飛び交うのは大変素敵なことだと思っております。まあ、ただでさえね、オーガポンは人気ですから、期待のパックとなっている変幻の仮面、さらに拍車がかかっている感じがありますね。そしていくつか収録カードも公開されております。エーススペックのレガシーエネルギー、これ取られるサイドが1枚少なくなるですね。これは使い方かもしれませんが、かなり面白いことになりそうです。それから八作さんは山札を8枚見て、好きなカード3枚手札で残り山札戻しと、これも普通にかなり強いカードでございます。まあ、あの気絶した後という条件付きですが、だいぶ使えますよね。そしてやはりドラパルトじゃないでしょうか。HP324 に進化っていうことね。炎と蝶の、2エネで放てるこのファントムダイブは、バトル場200に加え、ベンチに6個分ダメカンと。育つ前のベンチポケモンや、逃げちゃったポケモンをこう追撃できますよ、みたいな。手前も叩きながら、みたいなね。非常に優秀なカードですね。そして、まあ、ドラパルトの本当に優秀なところって、この進化の一つ前のドロンチが優秀なところではないでしょうか。特性の偵察指令。まあ、要はこれ、花選びと同じですよね。あの、ロストゾーンが山札に変わったみたいな感じですよね。こうして、こう、進化を辿る中で、間にこいつがいるっていうのは大変強いですよね。だから、飴で進化を遂げていくっていうことは、もう飴はもう使わないかもしれないですね。ちなみに、高騰観点でお伝えをするとですね、このドラパルトのように、どうしてもこの子らがね、上がる当然なんですよ。皆さんもそこ注目すると思うんですけど、ただ、忘れられがちなのは、ドラメシアなんですよね。ここで言うと。こいついないと進化もクソもありませんからね。でもね、どうしてもね、上が先に高騰するんですよ。だから皆さんそっち注目するんですけど、下は後から貴重になるパターンがありますので、数百円とかにねなる可能性を秘めてますので、こちらも注目しておいてくださいね。ということで、4月26日に発売を控える変幻の仮面、大変楽しみでございます。サポートもまだ全てが明らかになってはいませんしね、またなんか新しい情報があったら追加でお伝えしたいと思います。さて、では本題に入りましょう。最初のカードはこちら行きましょう。しょうか、アセロラ SR でございます。このカードも大変高額でね、リリエの後を追っているカードであるっていうことは多くの方々がご存知でしょう。改めて少し見ておきましょうかという感じですかね。ジャスト丸7年が経つんですね。2017年4月21日発売、新たなる試練の向こうという拡張パックに収録されておりました。もちろん通常の市販パックです。ちなみにこの新たなる試練の向こう、未開封ボックスは現在なんと55万円で取引されております。高いですね。完全なるアセロラ影響ですね。大変恐ろしい価格で取引されております。ではアトリチャさんのグラフで現状を確認してみましょう。はい、グラフの形状とするとめちゃくちゃ下落してますね。してんですけど、69万8千ですって高騰していたカードたちも今やね、数千円とか数万円で購入できるタイミングなのに、それで70万円です。もうこれ逆の言い方すると、これ以下にはもう何年じゃねえのっていうことなのかもしれませんね。半年間の最高額は94万8千です。もうほぼ100万ですね。あくまで半年間ではの話でして、もう少しこれ前はこれの倍以上確かしてたと思うんですよね。そんな気がしております。そして現在の在庫はカードラッシュさんに備品たった1枚だけでした。残っていたことが逆にすごいとすら感じてしまうぐらいですね。このアセロラも大高騰時期のね、純代名詞のカードですからね。そしてちょっとこちらも見ておきましょうか。これも有名ですね。エクストラバトルの日の大会プロモです。あの、エクバリーリエと、それからグズマ、そしてこちらエクバアセロラの3種が入っているパックが、じゃんけん大会で入手できたんですよね。おそらくまあその頃はね、もうなんともない話だったと思いますよ。これ今考えると、とんでもないじゃんけん大会ですよね。はい。トレジャーさん見てみましょうか。下落しているって言えるのかな258万でございます。半年間の最高額は348万なんで、まあ下落してるんですね。これトレーディングカード紹介してるんだよな、俺。
ってね、混乱してしまうような価格でございます。本当に恐ろしいじゃんけん大会ですよね。そんなアセロラもこの後にちらほら収録されるんですけど、このコロチャンネルでおすすめとして何度か紹介しているカードがございます。こちらです。はい、今もねたまに再販されている VMAX クライマックス収録のアセロラの予感です。トリチさん見てみますと、現在なんと 13,000 円ですよ。いいですね。非常に手にしやすい領域まで来ております。まだ発売されてね3年経ってないカードですので、本当の意味での高騰はまだ先かと思います。しかし、やっぱりこの先輩カードを見てもね、秘めたポテンシャルは異常だなっていうのをね、わかりますよね。そう捉えてください。ちなみに CSR のミニキュー V と VMAX もこれもおすすめです。特にね、VMAX の方は斉藤直樹さんのイラストでして、今も現在5000円を超えております。結構ね、いいカードなんじゃないかなと思いますよね。さて、今回このアセロラを紹介した理由なんですが、まあ実は、なくなってしまいました。なくなってしまったっていうのもおかしいか、なんだそれって話ですよね。ありえないとは思ってたんですけど、実は中国用のアセロラのサプライがね、発売されるフラゲ的なものを目にしたんですよ。海外リークなんですけどね。ああ、それが出たんで、これってもしや、これからアセロラが収録されるのかもしれないぞ、と思ってしまいましたが、中国って確か、ワンシリーズ遅れてましたよね、確かね。だから、今、白馬とか黒馬あたりなんじゃないかなと。そうすると、これ関係ねえじゃんっていう話になりました。それでなくなったって言ったんですよね。でも、久しぶりにね、アセロラの状況を見とくのも悪くないかなと思いまして、紹介に至ったわけでございます。現在も、このポケカ、全体的にですね、下落しておりますよね。各カードに対する興味、それから関心も一緒に下落しているはずなんです。この興味や関心が復活してくるタイミングっていうのは、価格が高騰しだした時なんですよ。これ毎回言ってますが、その時じゃ遅いんです。周りが興味関心がない時だからこそ熱いんですよね。ここでいかに動くかで差がついてくると考えております。だからまあこのような配信を続けてるんですよね。であるなら、先ほどのアセロラの予感やミミッキーの CSR も決して侮ってはいけないカードのはずなんです。まあそんなアセロラですよ。皆さんはどのように捉えますでしょうか。はい、では次行きますね。こちらです。ラティアス&ラティオス GX の SR でございます。通称ラティラティなんて呼ばれてますね。だいたい5年半くらいですかね。2018年12月7日発売、タックボルトに収録されておりました。ちなみにタッグボルトは未開封ボックスは現在ですね、10万円前後で取引されております。まあ、先ほどねアセロラの新たなる試練の向こうを見ちゃったんで、なんかいまいち感があるかもしれませんけど、 5,6 年で考えたらかなり高額な方です。優秀な収録カードが非常に多いのがこのタッグボルトでございます。では、トリチさんを確認してみましょう。はい、ここ最近似たような内容の配信になっちゃってますよね。もうすぐ発売から6年経とうとする SR なんですが、安いんですよね。3400円ですよ。半年間で一番高額だったところを見たとしても4100円。最近発売したカードみたいな価格ですよね。で、これ一緒に念のため HR も見ておきますと、はい、これもねやはり若干 SR より高いみたいですよね。4280円。 SR より HR の方が高いカード増えてきましたよね。あ、これはこれで非常に面白いところなんですけどね。ではなぜこのラティラティを紹介しようと思ったかなんですけど、ちょっと気になる点があったんです。まずですね、このタッグボルトっていうパックは、まあご存知の方もいると思いますが、このもしから言わせると大変特別なパックでございます。それはなぜか。現在ですね、SAR っていう表記になっておりますが、要はスペシャルアートですよね。これが始まった最初のパックでございます。このタッグボルト。ご存知でしたでしょうか。ここからイラスト重視のカードっていうのがね、収録されるようになったんですよね。ただその先駆けというか様子見というかわかんないですけど、ドリームリーグがまあその様子見パックだったんじゃないかなとちょっと思ってるんですけどね。このタッグボルトにはですね、ピカチュウ&ゼクローム GX、 ピカゼクってやつですね、それからコイキング&ホエロー GX、 ゲンガー&ミミッキュ GX、 ゲンミミってやつですね、などのいくつかの SA が収録されておりました。しかしピカチュウやゼクローム、コイキングやゲンガーっていうのは一定以上の人気のあるキャラクターでございます。ですからもちろんこの人気っていうのがあるので、それがしっかり価格に反映されております。その中でも
ポケモンの代名詞であるピカチュウ&ゼクロム GX の SR と SA をちょっとこれもご覧いただきましょう。こちら、SR は現在5500円なんですね。でスペシャルアートは6万2000円とありますが、在庫あるのが駿河屋さんだけで、そこで販売されているのが B 品の価格でした。ですからこのグラフの直近下落前、このあたりですかねの、10万円前後が現在の B 品価格なんじゃないかなと思っております。ちなみに半年間の最高額は12万6000円のようですね。さすがピカゼクといった感じでしょうかね。非常にこの下落中でも高額な位置を、キープしてるんじゃないかなと思います。では、ラティラティの SR と SA もご覧くださいませ。はい。確か SR は先ほど見ましたね。3400円でしたよね。で、スペシャルアートは、今、これグラフ見るとドーンと下落しておりますよね。でも、現在15万8000円でございます。ちなみに在庫はどこにもございません。気になる部分はですね、ここなんですよね。ピカゼクは5500円と、まあ、10万円くらいですよ。まあ、大体9万5000円くらいの差が、生じてる感じだと思うんですけど、ラティラティは3400円と15万8000円なので、15万円以上の差がついちゃってるんですね。この差に違和感を覚えているんです。ラティラティの SR が安いから、いやー、それならね、スペシャルアートがピカゼクより高額なのは説明つきませんもんね。ラティアスとラティオスのメインとなった映画ありましたよね。もうだいぶ前になりますけども、まあ、そういったところで人気を掴んだのかな。まあ、それにしたってピカチュウやコイキングゲンガーより上に君臨してるっていうのがちょっと考えにくいんですけど、なぜなんでしょうかね。とにかくピカゼクの差とラティラティの差が全然違うんですよ。そしてラティラティの方が高額っていうのが今の現状でございます。コロムシの勝手な持論なんですけど、まず一つ目に大切にされてきた枚数の違いっていうのもあると思ってるんですよね。これ何かっていうと、当時ですよ、当時タッグボルトをこう向いてた時に、ラティラティ GX とそれからピカズク GX が同時に例えば出たとするじゃないですか。まあ同時に性が2枚出ることないんですけど、出たとすると多分ポケモンカード携わっている全体をこう見ていくと、やっぱり大切にするのはこっち寄りになってると思うんですよね。ピカゼク寄りになってたんじゃないかなと思うんですよ。で、こっちがなんかこう2番手っていうか3番手っていうか、まあそういう見方してたんじゃないかなと。なってくると、時間が経った今、それをじゃあ蓋を開けてみるとどういうことになるかというと、大切に綺麗に保管されていたのがピカゼクで、こっちが結構状態いいのばっかり残っていて、実はこっちは残ってねえんじゃねえかっていう、そういう話ですね。大切にされてきた枚数の違い、差があると、コロムシは思ってるんですよ。で、それがまず一つ目。で、二つ目は、デザイン性も理由の一つなんじゃないかなと思ってます。このね、シンメトリーのね、美しいデザインというのは左右対称のまさにこのスペシャルアート一発目ふさわしいデザインと思われているかもしれません。なんか神々しい感じありますもんね。この SR と SA の差を見た時にですね、今安価である SR と HR が超おすすめなんじゃねって思ったのが今回の紹介理由でございます。もしデザイン性としてラティアティが伸びているんだったら、 SRHR は伸びる可能性確かに少ないんですけど、でも人気の付き方っていうのは本当様々なので、 SA がドーンってこう伸びていっちゃったりすると、これがね、なんでか知らないけど紐づいてギューンって上がってっちゃうっていう症状は、その可能性はあるんですよね。そしてこの差っていうのが何から生まれたのかは定かじゃないんですが、このスペシャルアートに対しちょっと SR と HR は安すぎます。安すぎるんですよね。原因とかを追求するよりも、その原因関係なく所持しといた方が単純にいいんじゃねえかっていうことを今回感じましたので、こちらの紹介に至りました。はい、今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。診断情報もね、見逃せないところなんですけども、こうして気づかないうちにね、5、6年以前のカードたちは変化してきております。店頭に行けばまだね、見つかるものもあると思いますが、通販サイトでは枯れてきているのが現状ですし、そのカードたちは日々増えている感覚でございます。絶版カードをね、メインに集めていらっしゃるコレクターさんも多いですからね、とても放置しといていい変化ではないんじゃないかなと思っております。しかし勝手な見解であり、正解をお伝えする配信でないことを忘れなく。本日はここまで、また次の配信でお会いしましょう。それでは皆さん、バイバイ。